これは児玉製作所の笹尾代表が40何年でしたっけ、はい、2代目、はい、47年とそれから長い間仕事してこられた人脈をそうまとめにして、あの叶われなかったようなものでも叶えれるようなものができるようになるというグループを作られているというご理解でいいんでしょうか。そうね、はい、まあ、そのグループというのはそのあの依頼された案件に対して随時変わるんですけど、だから特定のちょっとこうね、ラジオで伝えにくいこと難しいんですけれども、まあ、あのいろいろな業種の方が取りまとまって窓口に、笹尾代表が窓口になられて、いろんなあの、まあ、今までかつてない政策でもですね、受注いただければあの窓口として叶えることができますよというようなイメージでいいですか。そうだね、はい、まずは考えますと。ですから119番になってるわけですね、はい、アッセンブリ119、これ緩やかなこの、まあ、連邦というか一つの中大企業ぐらいの組織ですよね、そうなってくると、まあ、大企業までいきませんけど50社ぐらいの、まあそうですね、特殊な、はい、いろいろなデザイナーあり、はい、あと何があります、開発さんあり、企画さんあり、設計会、構造設計とか、そうそうそう、はい、じゃあ一つの会社みたいな、そうですね、もうどんなことでも叶えれるような、うん、こういろいろなところが集結して、あの児玉代表が取りまとめられて、はい、あのちょっと難問的な政策が来ても、あの人とあの人やったら納期もしっかりしてるし仕事も大丈夫やから、はい、長年僕が付き合ってるから、あのちょっとこうまとめて予算いくらで、あ、じゃあ納期までに、あの一つここ窓口ワンストップであげましょう。そうですね、すごい、はい、話や ね、 いや多分ね、例えば俺やったら全部一人で注文するわ、うん、ホームページ見て調べる、はい、こんなんで分からないと思うんですよ。分からないわ、誰に目利きがね、はい、どんな仕事しはんのか ね、 そうですね、できますよ言ったってね、あの仕事が悪かったらあかんし、ホームページ見たらみんな一番ええことしか書いてないんですけどね、はい、でこれもうその問い合わせはどれぐらいあるんですか、玄関。まあ、あの子ども政策所も一緒になってこう来られるんで、まあ、お客さんが要するに答えてくれたらいいということで、だから、うん、あのアッセンブリというわけでトータル的にはまあそうですね、まあ、2月はちょっとね、あの結構でも電話鳴りっぱなしやった、うん、2月は本当そんな状態でしたね、だからちょっとすみません、件数はちょっと今ずっと増えてますから、まあ、先ほどお伺いしたように、うん、ちょっと利益はそんなに、ね、あの1個とかいう注文とか結構時間かかったりとか予算もそんな取れなかったりとかいろいろあるでしょうけど、活気ありますよね。そうですね、うんうん、そしてやっぱり皆様そのいろいろな集まってらっしゃる会社さんにとってはすごく頼もしい存在、あもう今、ね、逆に本当喜ん、うん、あの手伝っていただいているところに喜んでもらってますけどね。いや新しい会社なんですよね。ありますね、ありますね。ねタイさんも、ね、これも絶対オンエアにちょっと入れておきたいんですけど、うん、ホームページ、うん、成功してらっしゃる。そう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 。これもね、ホームページもほとんどの特に製造業のね、工場ホームページ、うん、まいたら何も動いてないね、はい、何も起こらへんね。どんな風にやったんですか。3つって聞きました。そうですね、児玉製作所の中に2つ分けてるんですね、あの溶接部門と、はい、それとあの精密板金試作というような、はいはい、あのまあ、携帯電話の中の、まあ、例えばですね、はい、携帯電話とかデジカメの中にちっちゃなあの板金パーツという要するに金属部品があるんですけど、はいはい、まあ、それを要するに量産化される前には当然開発段階で試作というのをやるんですけど、はいはい、で1個から作るというような、まあ、その分野と、で、あともう一つはアッセンブリ119で、うん、あの制作プロデュースということで、うん、あのアップしてますけどね。うん、で、さっきね、打ち合わせの時言ってましたけど、何がヒットして注文になってるかは分からんと。いや、分からんわけではないんですけど、分からんわけではないですけど、ちゃんとできてますけどね。とりあえず、いろいろなところにするということですかね、はい、うん、コツとしたら。いや、あのね、やっぱブレたら絶対ダメやと思うんですけど、はい、っていうのが、やっぱり、お客さんが自分たちが発信していることに対して全然ずれたあの相談事が当然何したかこう出てくるわけなんですけど、うん、でなぜ来たか、なんでうちに相談してはんねやろということをまず考えていけば、うん、次の答え出てきてますよね、うん、でそういう困られたことが2つ3つがこう重なってくると、ということはもうそういう商材というかそういう一つのキーワードがもうお客さんに求められているということなんで、うん、それはすぐさまあったという、あ、すごいヒントになりました、はい、なんで相談に来たかをいつも考える。そうですよね、だから児玉製作所って何ができるんや、いや何が得意なんや、どこの部分が得意なんやということをこうちゃんと具体的に書いてあるということですよね、うん、で探し当てられて、で、まあ、いろいろ次々見ていかれたら広がりが出てくる、まあ、こんな感じかもしれないですね。そういうことですね、うん、相当、まあ、社長先ほど聞きましたお勉強もあの産総会の
方で、ソウルさんっていうね、はい、村上先生で、はい、これ超有名どころのホームページの製造業ではもう一人者である、はい、ホームページをお作りになっていらっしゃる先生のもとでも相当勉強されているみたいです、ね、はい、はい、いや今日はいろいろヒントをいただいて、はい、ありがとうございました、今朝はですね、有限会社児玉製作所の代表取締役社長の笹尾恭三さんにお話を伺いました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。